ヨーロッパの近代絵画で、セザンヌの話をこの辺から見るとなくなっております。なくなりますよね、はい、本当だ。セザンヌがその絵画において最も大切なものは何かっていうと深さだって。すげえ見方変わっちゃった。変わりましたね。僕ポールセザンヌ、今回はアートの裏側、その奥にある人、物、ことについて紹介していくインサイトです。今回もゲストは美術批評家で解剖学者の布施秀人さんです。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。布施先生、今日のテーマは何でしょうか。はい、ですね、今日はヨーロッパの近代絵画で、セザンヌの話をちょっとしようかと思います。はい、で、まあ、セザンヌっていうと、まあ、サント・ヴィクトワールさんという山を描いた、まあ、風景画の画家であったりとか、あと人物画ですね、あと生物画を描いてまして、はい、で今回はですね、ちょっと生物画を用意してきまして、はい、これは、パリの、オルセー美術館にある玉ねぎがある、まあ、テーブルっていうかを描いたもので、でまあ、セザンヌの生物画っていうと、まあ、まずリンゴなんですね。リンゴの絵がたくさんあって、でセザンヌの言葉でリンゴでパリを驚かしてやるっていう言葉があって、で実際あの結果としてそのパリを驚かしたどころか、その後の、私たちも世界中がセザンヌの生物画といえばリンゴということで、リンゴなんて本当はだからリンゴの絵をご用意すればよかったんですけど、まあたまたま自分が撮った写真であの玉ねぎのものがあったので、それでまあいろんな見方があるんですけども、一つはあの空間の歪みっていうか、例えばあのテーブルの上に瓶が立ってまして、それの右肩と左肩が違って歪んでますよね。でこれはあの、おそらくあえてやってるんですね。セザンヌの絵の鑑賞の仕方っていうのは、近づいて見る離れて見るっていうのはもちろんなんですけども、それだけでなくて斜めから見るということですね。見る角度をですね、これをこちらから見るかこちらから見るか、まあ、あるいはその左右だけでなくて上下ですね、上から見るか下から見るかによってこう歪みって修正されるんですね。でおそらくですね、この瓶をこの辺から見ると歪みがなくなる。なくなっております。なくなりますよね。はい、本当だ。この瓶はそこから見るために描かれてるっていうかあるいはあのそこから見たものとして描かれていて、その実際テーブルの上にこうあの皿があって、まあ、果物とか野菜が盛られてて、多分セザンヌはですねそれ動き回って見てたんですね。で、まあ、要するに視点が複数ある、たくさんの視点があるんですね。斜め上から見た時にその瓶の歪みが補正されたっていうのは、それだけだったらただのびっくりなんですよ。なんですけどセザンヌはですね、多分別にびっくりさせることが目的ではなくて、それはあのセザンヌの絵画鑑賞の入り口に過ぎないんですね。でつまりその今斜め上から瓶を見ると、これがそこになんか瓶がですね、なんかもうそれこそ何百年ももう動かずにじっとですね、なんかずっとこう存在しているような強さみたいなのが感じないでしょうか。本当 の, あのなんか世界の大切なものが現れた感覚みたいなもので、彫刻的なものなんですけども、で、まあ、美術の理論の話で、色彩学ですね、まあ、まず色って言ったらですね、三原色っていうのがあって、まず赤ですね、で、青、黄色、まあ、緑っていう言い方もあるんですけども、まあ、一応ここでは赤、青、黄色の三原色だとしたらですね、青と黄色を混ぜると何色になるかっていうと、あの、緑色になるんですね。まあ、これは、まあ、ご存知かと思いますが、まあ、補色というわけなんですね。で結局そうすると赤と緑を混ぜると何色になるかっていうと、まあ、グレーになるんですね、まあ、中間的な。で、というのがあの色の、三原色の、基本的な話になるんですけれども、で色にはですね、それだけでなくて別 の, あの性質があって、セザンヌがその絵画において、あるいはその世界の在り方において、最も大切なものっていうかは何かっていうと、あの深さだって言ってるんですね。世界の深さで、深さっていうのはそのもっとシンプルに空間の深さなんです。で、まあ、手前に何かがあって、中景があって、奥があって、こう世界に深さがあるっていうのを
感じた時にもうそれだけで OK っていうか幸せみたいなことを言っていて、ルネサンス以降の遠近法の技法です と、 一点透視法っていうか、あるいは遠くのものは小さく、近くのものは大きくっていうことだったんですけど、セザンヌはそれと違った遠近感っていうのを絵画において実現しようとして、実は色っていうのも、遠近を作るんです。で例えば一番シンプルなのは赤と青がこういうふうに2つ並んでいたときに、こうどっちが手前に見えるかと。ちょっと待って、ちょっと待って、同じ赤かな。これは心理学の問題で、そのあまりこうはっきりした根拠はないんですけど、経験的に見るとどうも赤が手前に見えると。じゃあ黄色はどうかというとですね、おそらく黄色はその中間なんですね。赤が一番手前、青が一番奥で、黄色は真ん中で、ちなみに緑も、緑が、さらに黄色と青の間、今これ微妙に数ミリずつ前後してますけども、色の効果だけでですね、赤が飛び出して青がこう奥の方に引っ込んで見えるっていう効果がどうやらあるらしいと。この円をちょっと見てもらいたいんですけれども、赤が手前にあって、次にちょっと奥に、緑、場合によったら赤より奥に黄色があって、緑があって、一番奥に、青があるというふうになっていて、これですね、実はですね、ここに色彩の遠近法の効果があって、でそこで本当かいなと、これは壁は奥にあるんだから奥に見えて、赤い果物って果物という野菜かは手前にあるんだから、それは手前に見えるんでしょうと。別に色関係ないんじゃないかと思うかもしれませんけど、これを証明するというか体験するというのは簡単で、これ白黒にしてみればいいんですね。でこれ白黒にちょっとしてみると、こうなって、例えば果物と壁の距離というのが、急に狭くなる。そうですね。でもう一度色をつけてみると、なんか画面の奥行きが現れますよね。色が遠近感を作り出す効果っていうのがあると。先ほど、セザンヌが自分たちが生きる上で何が一番重要かっていう、深さだっていう。でそのこの色の効果を、見た上で、この生物画が作り出している深さ、これは生物画なんです。たかが数十センチとか壁まで1メートル程度の深さですけども、セザンヌの絵画体験をした後に、今ここでスタジオの中ですけども、こうずっと奥行きがあって、なんか奥行き あったんだってこう気づいて、でこれだけでもなんかこう今まで気づかなかった世界が立ち現れてくる、みたいなところがあって、で要するに今深さという言い方をしたんですけど、ちょっと深さを気にしながら移動してみると、こっちが深かったのがある角度から見るとこっちが深かったりとか、なんか正面で見た時に持ってる感覚とまた全然違う、こう、なんか構図がバランス感覚があるなっていうのは思ってて、そうですよね、それがセザンヌのなんか不思議というかすごいところで、たかが一枚の絵なんだけど、なんかここに世界が、なんか本物のこう世界が込められていて、写真よりも実はこっちの方がはるかにリアルっていうか、それ要するに僕たちがこう普段現実でこう見ているリアルに近いっていうか、でそれを絵画によってこう実現しようとしたっていうのが、セザンヌの絵画の魅力で、それでもう一つ注意していただきたいのは、そのさっきの赤が手前で青が奥でっていうのは、これあくまでも原理なんですね。で全ての絵画がそうあるべきではなくて、あえて一番遠くを赤くしたりとかすることによって、要するに空間の秩序を破壊するっていうか、ただセザンヌはある程度そういう秩序にのっとって、世界をきちんとこう画面の中で作り出しているということですかね。なるほど。いや、そういうその色彩とか、この見る角度によってっていう、その諸々のそれを鑑賞していることによって、なんていうか、見ることにこう能動的になるというか、その視覚というものにすごく意識的になるっていうか、それによってやっぱこう空間を見たときにブワッて、何の変哲もなかったこのスタジオの空間の遠近をすごい感じるようにっていう、やっぱアートっていうかね、やっぱ持つそのポテンシャルっていうか、やっぱ大きな一つですよ、単に
あるものを書いたっていうのでは全くなかったっていう、すげえ見方変わっちゃったかもしれない。変わりましたね、僕ポール・セザンヌ、まあ、少なくとも、まあ、美術館に行ってセザンヌの絵があったらやっぱり斜めから見てちょっとあの人何やってんのって感じかもしれない、まあ、斜めから見て前から見てっていうことを繰り返すっていうことで、より味わえる、そういう視覚効果を狙ってると全く知らなかった、ね、この動画見た人がみんなセザンヌの前にうろちょろしてますいやじゃあ今日も面白い話ありがとうございました。ありがとうございました、はい。